皆さんこんにちは、深田由美です。今回の動画ちょっといろいろ泣いちゃってる動画あるんですけど、今よくよく考えたらなんでこんな、なんか泣いてんだろうみたいな感じで、今冷静になってるんですけど、もしもよかったら、最後まで見てください。実際今、生理前で、情緒不安定でございます。やったね。ああ、もう本当にね、もうわかん、これ本当になんかもうみんなと共有できたらいいなみたいな感じです。っていうか、まあただ単に私がもう不安定すぎて今、もう夜中の今1時半なんですけど、いやもうただ話を聞いてほしいっていう、そういう動画です。うん、もう嫌ですね、女の子の日はもう本当にね、しかも全然漏れてないし、本当にマジでもう、本当にだからちょっと気分転換にネイルとかしてみました。夜中って結構あれじゃない、不安定になりがちじゃないですか。結構不安定になりません？女の子あるあるですよね。なんでだろう。でもさ、なんかさ、じゃあさ、早く寝ればいいじゃんみたいな思うと思うんですよ。けどなんか、寝たいですよ。それは、もちろん寝るのあれですけど。なんか、なんでだろうね。なんでこの、さっさと寝ればいいのに、寝ればいいもののね、ベッドに入ればいいものの入らないっていう、わけわからないというか、まあ多分寝るのが怖いのかな、なんでだろう、なんか悔しいのかな、なんか自分がこのまま嫌な思いを しながらなんか解決策があるだろうって思いつつ、夜中だらだらと起きて何かをやってしまうという。はい、ずっとね、さっきもね、なんかチェーンソーマンとか見てました。チェーンソーマンとか、なんかこういうのって言っていいのかわかんないけどさ、もうめっちゃ今不安定なんですよ。もうやばい、もう本当に、もうなんか結構こういう時って結構不安定なんですよね。例えばですけど、こう友達とか、こう周りの人がハッピーな人たちがいるじゃないですか。でなんかそういう人たちとか、なんか写真とかでなんかここ行ってきたみたいな、イエーイみたいな、なんか写真をね送ってくれるんですよ。でもね、それはねすごい嬉しいんですよ。すごいなんか報告してくれて、あ、今そこになんか楽しいとこいるんだなみたいな、なんかみんなでこうグループでイエーイみたいな、すごいなんか自分もなんか心からなんかすごい、でも楽しなんか楽しんでねとか、なんか楽しんでねとか、すごい喜んだりとかしたいけど、でもなんかそういう気持ちになれなくて、なんかここ行ってきたよとか、なんか楽しい写真とかが素直になんかよかったねって言えなくて、今の状態が。でもそれに対して私はなんか、ごめん今なんかすごい不安定だから、そんな写真ごめんちょっと今はとか言えないし、
なんかすごいよかったねとか、なんか楽しそうだねとか言うしか言えなくて、なんかこのあっちはあっちでやっぱ楽しいみたい、でもこっちはこっちでなんか一人だからこそ、なんか一人って本当はなんか本来なんか一人って本とかでも一人人間は孤独だみたいな、一人普通孤独が当たり前だみたいな感じのあれじゃないですか。でもなんかそうであるべきなのに、なんか楽しいって思うのって、やっぱどっかみんなで出かけたりとかしてたりとかいうのが楽しいって思うと思うんだけど、でも今日は本当にたまたま予定がなくて何も家にいたんですけど、で気分転換になんか、まあ今回は恵比寿のスタヤ店とか行ってみようかなと思って一人でふらっと行って、なんかひたすら芸術系とかの本とか、なんか何も考えなくていい時間がすごい幸せで、なんか何も携帯とかそういうの SNS とかを見ない時間が持てるってことが、なんかすごい自分の中でその時無になれた気がして、その時リフレッシュできたんだけど、でもやっぱりその後にこう来たりとかしてしまう現状報告にあまりにもその楽しそうな感じがね、今のこの、うん、一人でいる時の、うん、生理前のこのメンタルだと抱えきれなかったのかなって思いました、うん、でもなんかそれに対してなんかイライラとかなんかそういうのじゃなくて、なんかただ単になんか自分が悲しいというか、なんか一人でいるっていうことが、なんか一人結構好きなんですよ。一人でいたりとか、一人でなんか本読んだりとか、一人でなんかそういうことをしたりとかすごい好きなんですけど、でもなんかそれがなんか寂しいとか、なんかそういうふうに思っちゃう自分が自分で思い込んじゃったりとかして、これはまだ投稿されてないかもしれないけど、これを聞いてなんかちょっとでもね、なんかこうみんながちょっとでもこうやって聞いてるくれてるだけで、なんか今すごい自分は一人じゃないんだなっていうのがなんか救われてます私でもこんななんか夜中とかに不安定になることはめっちゃあるので、なんかもしもそういう女の子で生理前とか夜中とかにこうやってなんか涙が止まらなくなっちゃったりとか、なんかちょっとしたことで不安定になったりとかする子も多分いると思うんですよね。でもそういう時とかは私でもそういう時はあるんだよっていうのが、なんか思ってもらえたらすごい嬉しいですSNS は基本なんかまあ大丈夫なのかな、 LINE かな、なんだろう、なんか遠い系は別に大丈夫なんですけど、短い系のなんかハッピー系が今もうちょっとシャットアウトされてる。でね、私はねなんかすごいその時不安定になっちゃって、なんかツイッターでねなんか女の子に聞きたいですって言って、なんかもう自分に自信なさすぎちゃって、もうなんか自分に自信もなくなっちゃって、なんか女の子と
買って、結構そのなんで私を好きになってくれたんだろうとか、なんか女の子が私のことをどうしてなんか好きって言ってくれるんだろうっていうのがもうなんか分からなかったり、なんかそういうの知りたいなとか、なんでこんな私のこと好きになってくれたんだろうと思って、でツイッターでね、私の何を好きになってくれたんですかとか言って、コメントで教えてほしいですって書いたら、いっぱい書いてくれてました。まずはずめに TikTok で流れてきた時に可愛いのにもかかわらず、とっても大人っぽそう感じて、とても魅力的な方だなと思いフォローいたしました。最初はハートだけだったんですが、どんどんゆみ様の魅力にハマってしまい、今の現状がございます。本当に大好きで、こんな私に魅力にハマって、もうなんかすごい、ちょっとこういうの見るだけ嬉しくて、なんかありがとうっていう、一つずつ全部嬉しくて、いいね全部押してます。なんかあったかいですね、みんな顔が可愛くて努力家です。お仕事への姿勢の考え方、売れてもなお努力され続けているところがすごいなって尊敬してます。スタイルとお顔がすごく綺麗なの見てると、同じ女性としてすごくモチベーションが上がります。ありがとう。なんかすごい、もうなんか元気出ました。うん、もう元気出た。ありがとうございます。なんか今日はすごいなんか元気出ました。もうなんか今日っていうか、もう日付変わって、まあ2時だけど、すごい元気出ました。なんか本当に元気出て、これだったらなんか泣きながらじゃなくて、なんかすごい明るい気持ちでベッドに入って寝れそうです。ありがとうございます。本当にありがとうございます。もう本当にみんなが YouTube を見てくれて、コメントとかもすごい元気もらってます。もしもよかったら、えいみちゃんのこういうとこが好きだよみたいな、なんかそういうのとかコメントよかったらください。自分見てます。自分ももっともっとなんかちゃんと女性の、今こんなんだけど、今こんなもうなんかボロボロだけど、今だけどちゃんと切り替えて強いね女性になって、みんなをね引っ張れるような、リードできるような女性になりたいって思ってるから、応援してほしいから、チャンネル登録みんなにしてほしいです。応援してほしいです。それがもう自分の中の励みです。コメントとチャンネル登録お願いします。こんなよくわかんない動画を見て聞いてくれて、こんななんか楽しい話とかでもなんもないのにね、聞いてくれてありがとうございます。こんなタラタラとした動画を、すごい元気で出ました。まあはい、寝ます。はい、ありがとうございました。元気出ました。元気もりもり、明日から頑張ります。もう日付変わって今日だけど、はい、じゃあありがとうございました。よし、生理なんかに負けないぞ、みんな頑張りましょう。ありがとうございました。ありがとう。私のプロデュースしたエムプロテインが絶賛発売中です。シェイカーが不要で1日分の鉄と亜鉛が入ってます。運動してない人とかでも全然飲んで OK なので、一緒に飲んで私と綺麗になりましょう。詳しくは概要欄の方に貼っておきます。